はい、本日はね、厚生労働省のホームページから見てみようかと思います。新型コロナウイルス武漢熱の感染症についてなんですけども、これがね、厚生労働省のホームページのトップページがありますけども、一番上に新型コロナウイルス感染症についてこちらをご覧くださいって書いてますので、こちらを押すと見て取ることができます。中国語と英語でも見ることができますね。で、その中で今回取り上げたいのが2月17日にリリースされた新型コロナウイルスを防ぐにはってところです。ここがね、私たちにとってとっても重要で、そしてすぐできることだと思います。こういう風になってます。病院に貼ってそうですね、これね。で、防ぐためにはってことで書いてあるんですけども、 2,3 枚なんで簡単に読めます。まあ、どんな風邪の一種なのかなっていうと、ウイルス性なんですよ。で、発熱や喉の痛み、咳が長引くってことになります。1週間前後咳が長引いてる状態があれば、ちょっと気をつけた方がいいかなってところですね。その際、強いだるさとかね、倦怠感を訴える方が多いことが特徴と言われてますんで、潜伏期間はいろんな説があるんですけども、今のところ厚生労働省では、まあ多くは5日から6日、1週間前後を気をつければいいのかなってことですよね。で、この武漢熱は飛沫感染と接触感染によりうつると言われている。うつるっていうのがひらがなっていうところはどういうことなのかなと思いますけども。はい、飛沫感染っていうのは、くしゃみとか、咳とかね、唾などと一緒にウイルスが放出されて、他の方がそのウイルスを口や鼻などから吸引して感染するって形ですよね。まあですんで、なんでマスクが売れるかっていうと、5本5本と咳をするときにね、それを他の人に散らさない、その辺のものに移さないからなんですよ。でも、まあマスクを通り抜けて出るじゃないかっていうのもありますけども、じゃあ 100% マスクなしでね出てしまうのと、いくばくか抑えれるのと、やっぱこういう気遣いが大事なのかなと思いますし、あともう一つはね、マスクをしてるってことで、あ、気をつけてるんだなっていうふうに思っていただけるし、自分も思える意識ができるってことなのかなと思うんですよね。まあですから、マスクが意味ないよとか言ってからね、マスクをしない人いますけども、いや、この時期だけはした方がいいんじゃないかなと思いますよね。意識がないっていうふうに思われればね、余計な差別や偏見を生むかもしれませんしね。まあどっかのオリンピックの偉い人がね、マスクなしで頑張るって言ってますけども、ああいうことをね言っちゃうのはどうかなと思いますよね。で、接触感染です。感染者がくしゃみや咳を手で押さえた後、その手で周りのものに触れるとウイルスがついちゃいますよね。ドアノブとかエレベーターのボタンとか、それを、まあ、他の感染してない方が何気なく触るとうつっちゃうってことになりますので、まあこういうところでね、消毒液で取っ手とか、それからドアノブとかをシュッシュッとたまにやるのは飲食店さんもよくやってますし、すごく大事なことだと思います。で、重症化すると肺炎となって死亡例も確認されるので注意しましょうということです。もちろんね、この武漢熱以外にも病気にかかればやっぱり死んでしまうんですよ、最悪の場合はね。そういう意味では、今回この武漢熱に対していろんなね、対策を打つことが他の病とかも防ぐことになると。別にコロナウイルスに対してだけではないっていう意識でやったらどうかなと思います。で、日常生活で気をつけることなんですけども、まずは手洗いが大切ですんで、皆さんね、石鹸の用意をしっかりしといてください。普段はあまり気にしてないと思いますけども、この機会にですね、石鹸をちょっと多めに蓄えておいて、必ずもう帰ったらね、すぐに洗面所に行って、洗濯というか手を洗うとか、お風呂に入るとかシャワー浴びるとかしていきましょう。食事前とかもね、特にやっていきましょうね。で、大体ね、家の食事ってのは、お母さんが作る例があると思いますけども、まあお母さんね、すごく清潔にして食事とかを用意してくれると思います。で、お皿とかもね、きれいに洗ってくれてると思いますので、そういったお皿とか、それから冷蔵庫の取っ手とかもね、野球の練習から帰ってきて、冷蔵庫の取っ手そのまま手も洗わずに、まあ、ガシッと握るようなことがないように、お互いにね、ちびっ子たちも気をつけていきましょうね。で、咳などの症状がある場合は、咳やくしゃみを手で押さえると、その手から移っちゃいますので、やっぱりね、その辺、咳エチケットを行っていきましょうということです。で、持病がある方とか、ご高齢の方は、できるだけ人混みの多い場所を避けて、感染のリスクを下げていきましょうということですね。発熱等の風邪の症状が見られるときは、学校や会社を休んでくださいって。これは別にコロナウイルスじゃなくても、本当はしなくちゃいけないんですよ。だから風邪を押してね、なんか仕事に出るとか言って、で、弁当を盛り付けるような職場に風邪の人って来てもらいたくないんですよね。弁当に移っちゃったり、他の職員さんに移っちゃったりしますから。これはだから武漢熱以外でも同じなんですよね、実は。で、発熱等の風邪症状が見られたら、毎日体温を測定して記録してくださいってことです。大体ね、これです、2枚目になりますけども、37度5分以上の発熱が4日以上続いてると、
まあ用心ということですよね。それに加えて強いだるさとかね、息苦しさがあるということはもしかしたらっていうふうに思った方がいいと思います。部間熱っていうのは肺に来るんですよ。肺に来て咳が出て、そして最後は肺で終わるんですよ。肺で死んでしまうという、肺にね穴がいっぱい開いて蜂の巣みたいになって自発呼吸ができなくなるんですよ。ここからがちょっと怖いところなんですけども、部間熱で重症になると何が起きるかっていうと、自分で呼吸ができなくなるんで呼吸器をつけて入院する必要があるんですよね。自宅ではなかなか難しいですから。で、入院して、人工呼吸をつけてもらうんですけども、その人工呼吸器に限りがあって、今この時点で割といっぱいいっぱいだそうなんですよ。で、増産体制とかね、増床体制に入ってると思いますけども、多分これから一気に重症者が出ると間に合わなくなるんではないかなっていうふうに予測されております。まあですんでね、まずは個人の水際対策、もう国の、日本という国の、ね、水際対策は失敗していますんで、個人の水際対策っていうものをやっていきましょう。そのために手洗いをしたりね、周りをきれいにしたりとかで、不特定多数の人が集まって何かをやるってところになるべく行かないようにするとかね。普段お付き合いのある方はそれぞれで節度を持ってるから大丈夫だと思いますけども、例えばね、500人以上とか1000人以上集まるようななんかこうイベントだとかに行くと、中にはね、やっぱ不潔な人もいるんですよ。やっぱりね、清潔な人ばっかり集まっても用心しなくちゃいけないところなんですけどもね。で、いろいろと相談窓口がありますので、多分パンク状態だと思いますけども、こちらの方に一応対応してるよってことです。で、ファックスでもね対応してくださいますんで、どのぐらい職員さんがいらっしゃって対応ができてるのか分かりませんけども、まあここを頼りに連絡していくことと、あとはどうですかね、最寄りの病院とか診療所ってのは逆に移っちゃう可能性があるんで、やっぱり必要最小限なのかなと思いますよね。で、私が思うのは、自己の免疫力を高めていって、本当に個人の水際対策っていう形なんですけどね。まあ私はそう思ってますけども、皆さんいかがでしょうか。今回は厚生労働省のホームページからいろいろとねお話しさせてもらいました。